こんにちは、スクです。サンドイッチランナーっていうゲームをやってみようと思います。多分サンドイッチを作りながら進んでいって、あの奥の方に待ち構えてるでっかい顔のハゲ頭の人間に出来上がったサンドイッチを食べさせるんだと思います。よし、やっていこう。ホールド&ムーブ、 OK。 おー、動くぜ。なるほど。で、この具材を、おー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 おお、サラダ的なのと肉的なのと卵とトマトとレタス的なのとビーフ、卵、おお、すごい豪華なサンドイッチだぞ。で、この人間に、お、一瞬で食べちゃった。お、美味しそうだね。テイスティー、うまいっつってるのかな。これどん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 具材増えるのかな。なんかそんな気がするね。あいつ全然食べ応えがなさそうだったもん。うい、卵、肉、野菜、トマト、卵、肉、レタス、トマト、卵、肉、レタス、トマト。おー、うまそうじゃん。肉多いな。はい、お食べ。一瞬めちゃめちゃ一瞬で食っちゃう。よし、次だ。もっとでっかいの食わしたいな、サンドイッチ。なんでここに具材落ちてるんだろうって気もするけど。よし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 、いいよいいよ。ほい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 。オッケーオッケー、今のところ全然簡単だね。はいはいはい。すんごい待ち構えてる。こいつ、たらこ唇だな。気持ちいいくらいたらこ唇だな。お、なんだこれ、メロンパン。え、メロンパンくれんの。広告見たらメロンパンくれるみたい。でもまあいらないや。挟むパンが食パンじゃなくてメロンパンになるってことか。でもこれコインも溜まってるからさ、なんだなんだ、なにこれ。うぅ、腐った魚を手に入れたぞ。魚の骨か。やべ、すげえな。全部取るぜ。靴下も入ったぞ、靴下。あれ。テイスティー、うまいっつってるぞ。本当かよ。靴下はやばいだろう。魚の骨はまだしも。いや、でもそれも丸飲みは危ないか。お、なんかコースが変わった。お、寿司だ、寿司。寿司も挟んじゃったぞ。ちょっと待って、これさってやる。さっ、よし。サンドイッチに寿司挟むって何なの。寿司ばっかりし、寿司肉、寿司肉、寿司肉。醤油とかつけた方がいいんじゃないのかね。テイスティー、こいつ何でも美味しいっていうな。お、また 100% 溜まった。またメロンパンか。ちょっとメロンパンはいいよ。美味しくなさそうだし。ちょっと待って、このスキンっていうのをやれば。コインで、え ?1500 貯めたら新しいパンが手に入るっぽい。オッケー。今のところ大丈夫です。食パン、俺大好きだから。靴下はな、さすがにかわいそうかな。骨は取っていこうかな。よいしょ。あ、バナナの皮、バナナの皮、手に入れた。よし。骨付き肉もやばいだろ。こいつ丸飲みしちゃうんだぞ。なんでもうまいっていう。骨付き肉、あ、でもこいつ一応噛んでるか。じゃあセーフなのかな。よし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 。なにこいつ、なんか宇宙人みたいなタコがいるんだけど、ちょっと当たってみる。わあ、ちょっとダメージ、具材にいるんだけど。大丈夫か。なんでもうまいっていう。あと、この宇宙人みたいなタコ入れてもいいみたいな気がするな。ちょ、今度積極的にいっぱい入れてみよっか。あー、でも出てきてないや。なんだ、つまんないな。出てきたらよかったのに。あ、唐辛子だ。これ辛いんじゃないか。唐辛子。さっ。あれ、取れなかった。一個逃した。お、なんでも美味しいっていうのは辛くないのか。辛いの強いやつかな、この人。よし、行くぞ。あと、挟んじゃいけないやつがどんどん増えてきたね。さっ。魚の骨もスルー。あ、石だ。石は絶対つまずいたら減るだろう。うわ、やばいやばい、危ね。よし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 。うわ、だいぶでかくなってきたんじゃない、サンドイッチ。こいつがまずいって言ってるところ見たことないな。うわ、なんだ、コースがどんどん複雑になってるぞ。何あれ、ジャンピング台。お、うわ、ジャンピング台だ。ジャンピング台ってなんだ、ジャンプ台。ささっ、ちょっと1個取れなかったな。さっ、よし。まあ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 だね。うまい。一度でいいからこいつはまずいって言わせてみるか。ちょっとじゃあさ、今回腐ったのばっか狙っていこうぜ。おっ。ああ、なにこれ、火。ああ、火はダメなんだ。
なんで焼いたサンドイッチも美味しいかもしれないじゃんね。腐ったのばっか狙っていくぞ、今回は。今回だけは。さ、全部腐ったやつ。腐ったやつだけ。魚の骨がいっぱい入ってる。どう？うわぁ！初めてまずいっていう顔した。ああ、ちゃんと味覚はあるんだね。テリブル。テリブルってなんだろう？まずいって意味かな。よし、じゃあ今度はちゃんとしたやつやろう。で、で、火で焼いたら美味しそうな気もするけどね。ダメなんだ。こんな強い火でやったら焦げちゃうか。よし。普通の人間じゃ絶対食べれないほどの高さのサンドイッチ。テイスティー、オッケー。よし。寿司も挟んじゃうぞ。ちょっとそろそろ新しい具材が欲しいところだね。あぶね。こっちでよかったかな。うわぁ、なんだなんだ。一個取っちゃいけないの取っちゃったっぽい。まあ、いっか。こっち一個ぐらいだったら、うまいって言ってくれるから。よし、次だ。おぉ、またコースがちょっと複雑になってきたぞ。あぶね、あぶね。よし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 。よーし。コースが怖え。だいぶコースが難しくなってきたぞ。よーし、今回完璧だ。やったぜ。うまいか、うまかろう、うまかろう。はっはっは。寿司が何個か挟まってるけどな。うまいんだろう。食べたいとは思わないけど。ちょっとこれ怖いんだけど。うわっ。うわぁ。うわぁ。よし。よーし、今回野菜が少なめだ。まあいいでしょう。よーし。お、トマトが空中に浮き出したぞ。さささ。よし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 。よいしょ、ジャンピングキャッチだ。魚の骨まで空中に浮いてた。ちょっとずつコースが難しくなってきてるぞ。オッケー。あれ、コースがまたシンプルになったな。うわー、うんこだ、うんこ。やば。マジでかよ。ささ。うんこはさすがに食わしたらかわいそうかな。そう、一回だけやってみたいよね。ゲームだし、いいでしょ。現実じゃないからさ、一回ぐらいいいよね。じゃ、今度うんこあったら取ってみるわ。ささっ。あ、取れなかった。あ、うんこないな、今回。じゃあ、ちょっと真面目に行きますか。うわ、見て、寿司ばっかで、寿司ばっか。寿司サンドだ、寿司サンド。美味しいのかな、寿司サンド。ちゃんと醤油ついてたら美味しいかもね。いや、どうだろうな。パンいらないよって話だよね。あ、あった、うんち。行ってみる？はい。うんち挟んだぞ。めちゃめちゃ挟んだぞ。やっべえ、これ、やっべえ。やっぱそうだよね。一個ぐらいだったらでも美味しいって言ってくれるのかな、どうだろう。ちょっとさ、うんちばっか言っていい？うんちさんと、最悪だよな。これ最悪だよな、マジで。現実にこんなことしたら絶対ダメだからね。病気になっちゃう。うわぁ、うぅえ。ちょっと、かわいそうだから真面目にやろう。てか食べ物と一緒にうんちこんな置くなよな。てか食べ物をこんなとこに置いちゃダメだよね。ちゃんと冷蔵庫しまって。もう、腐っちゃうよ。うんちと一緒に置いてた。チーズ多いな、今回。おい、よし。またうんちあるな。もう取らないよ、さすがに。あぶね。さすがにさ、かわいそうだし、汚いから。よし、あぶね。肉多いな、骨付き肉。骨もガリガリもぐもぐいってんのかな。まあ中にはね、軟骨とか柔らかい骨もあるらしいから。あ、これさ、もしかしてめっちゃ辛くできるんじゃない？唐辛子だけ挟んでみるか。
めっちゃ辛くできそう。うわぁ他の具材無視。唐辛子サンドだ。どう？やっぱそうなるんだ。うわぁフラミングホット。フラミングホットってなんだろう。驚くほど辛いって意味かな。すげぇよし、だいたいもういい感じに遊べたかな、これは。あ、なんだ、なんか取っちゃった。うんち1個挟んじゃった、ごめん。でも1個ぐらいだったら大丈夫？うわ、ダメだ。1個もダメなんだ。オッケー、じゃあ最後はちゃんとしたのを作ってあげるよ。ちゃんとしたのを作って終わろう。よしよしよし、オッケーオッケー、うまいぞ、俺。あ、卵1個取り逃さない。ちゃんとしたのと思ったらうんこ1個挟んじゃった、やべ。うんこ肉うんこってなってるところがある。ちょっと待って、このステージめっちゃむずい、めっちゃむずい。サンドイッチが高くなるとさ、前が見づらくなるんだよね。あと肉とさ色が似てるから、うんちそれもどうかと思うけど。こわーし、よけたぞ。あー、でも具材がすげえ減らされた。はい、どう？おいしいね、よかったね。よし、というわけでサンドイッチランナーっていうゲームでした。結構面白いよ。あとね、ステージ進めていったらもしかしたらまだ何かあるかもしれない。というわけで気になる人はやってみてください。チャンネル登録しておいてもらえると次の動画が見つけやすくなるよ。それじゃあまたね、バイバイ。